皆さんこんにちは、キミヤクユルです。今回はこちらアイクレバー様から提供していただいた Bluetooth 天気 ICKP10 のレビューをしていこうと思います。では早速やっていきましょう。まずパッケージの開封からしていきます。こちらの商品のパッケージはこの画像のようなシンプルかつかっこいいデザインの見た目をしています。開けてみるとこんな感じです。天気本体が1台、 USB-C ケーブルが1つ、そして取扱説明書が1枚入っています。こちらの天気は画像を見ても分かる通り、通常の天気のほか方向キー、特別なファンクションキーが搭載されているワイヤレスキーボードです。絵を描くときに左手デバイスとして利用することも可能です。結構大きく見えるかもしれませんが、私の手と比べるとこんな感じのサイズ感になります。思ったよりも小型で重さもかなり軽いです。公式サイトを見たところ重量 147g だそうです。薄さもこの画像を見て分かる通りかなりスリムで、持ち運びもまあギリいけるかなとは思いました。ただ持ち運びできるかは私基準にはなりますので、参考程度にしていただければ幸いです。今回の天気 ICKP10 は Bluetooth で接続するタイプで、2台まで接続が可能です。連続使用時間は80時間だそうで、今回使用した際も途中で充電が切れるといったようなことは起こりませんでした。絵を描いていると結構長い時間使うことが多いので、長時間使えるのはとてもありがたかったです。タイピング感は個人的にはとてもいい感じでした。 iOS9.0 以降、 MacOS10.11 以降、 Android6.0 以降、 ChromeOS、Windows8.10.11 と互換性があるそうです。Windows と Mac でファンクションキーの一部が別の機能になっています。次にペアリングの方法を簡単にお話ししておきます。表示されている画像の BT1、BT2 のキーを見てください。こちらのキーで接続デバイスの切り替えができるようになっています。10キーの右上にこのような電源スイッチがあるので、このスイッチをオンにスライドして電源を入れます。今回は1台目をペアリングするので、BT1 のボタンを短く1回押します。続けて BT1 ボタンを今度は5秒以上長押ししてペアリングモードにします。接続先に iClever ICKP10 キーパッドが表示されたらクリックして接続になります。ただ説明書にも分かりやすく説明が載っているので、作業としては大変ではありませんでした。天気を使用するのが慣れていないのでちょっとぎこちないのですが、使っている時はこんな感じです。 Photoshop で絵を描いた時の様子になります。左利きなので基本的にタッチペンのショートカットで、コントロールキーとスペースキーを設定し、その他を10キーで補っている感じになります。ということで試しにクリスタル10キーを使いつつ絵を描いてみました。私の使っている液タブが少し大きくて、ノート PC の主要なキーの上にいつもかぶさっているんですが、そのおかげで結構ショートカットキーが使いづらくて、最近 iPad の使用率が増えていました。コピー&ペーストやキャンバスの移動、コントロールキーを使うショートカットのいくつかが本当にやりづらくて困っていたので、今回腕を液タブに抱きつくように大きく動かすことがなくなって助かりました。キーボードのタイピング感が本当に良くて、特に意味もなくボタンを押したくなっていました。パソコンのクリスタル作画するのが久しぶりで、設定をいろいろいじりながらやっていたので結構手間取っています。今回はパンダが好きな女の子をイメージした絵にしました。感動以前イラストの資料集めのために幼児向けの服を調べていたら、動物のぬいぐるみのついた髪飾りがあって可愛かったので、それをイメージして女の子は大きいぬいぐるみのついたヘアゴムをつけています。苦しい噛みました。はい、
今回紹介した天キー ICKP10 は充電ケーブルが USB-C なので、わがままを言うならば充電器も付属してくれるとさらにありがたいなと思いました。ただ私はクリスタ以外にもブレンダーや Adobe Illustrator といくつかのソフトでも使用しているので、タイピング感の良さや連続使用時間が長いのは大きいなと思います。iClever 様の公式オンラインショップサイトでは、今回紹介した天キー ICKP10 を3490円で販売されています。機能の多さや使用感の良さを考えるとかなり安い方なのかなと思います。今回の動画で少しでも皆さんに興味を持っていただけたら幸いです。以上、iClever 様の Bluetooth 天キー ICKP10 のレビューでした。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。